おー、健太です。りょうたろうです。けいたです。せーの、サンタのピルトです。今日の企画はゲテモノ ASMR。 はい、ということで、今回はですね、はい、僕が持ち込みをしました。おー、持ち込み企画。はい、みなしゃん。みなしゃん。なるほど。いや、みなしゃんかいとか、それはそれでちょっと狂気すぎてるやん。皆さん、あの、ASMR 流行ったの分かります？流行りましたね。YouTube、もうすごいです。大好きですか？大好きです。生のタコを食べたりとか、あと、プルダックンタックン麺みたいな。プルダックンタックン。ブルダックポックミョ。ブルダックポックミョを食べる。うるさくね、今日二人ともなんか。日本製品館でやってるこれ。大人気コンテンツですからね。僕が疑問に思ったのは、果たして美味しいものだけで ASMR をやっていいのか。はい、やっていいと思いますか？思います。やっちゃダメなんです。やっぱり僕たちは役者なので演じることが仕事ですから。はいはい。例えばバラエティ番組とかに出た時に、美味しくないものを出された時に、なるほどね、美味しく表現しなきゃいけない時が来る可能性は 0% ではないんですよ。そうですね。そういう時のために訓練しましょうよという話なんじゃよ。これちょっと使い方むずいからやめよ。まあ僕が酸っぱい、苦い、辛いの代表となるものを6つ用意しました。変な数。これを1枚ずつ引いてもらい、 ASMR をしてもらいます。はい。で、いかにリアクションを抑えて聞いてて、うわ ASMR 最高っていつもみたいな、あの ASMR。 それでは早速。記憶喪失になったみたいな顔すんだよ、一回。おおおおお、もう早速やっていきたいと思います。はい。行ってきましょう。散歩。では、早速、くじを引きたいと思います。せーの。というわけで、僕からです。え、丸かしり？丸かしりです。え、こういうのって切るんじゃないの？ ASMR ご覧の皆さん、いきますよ。いただきます。勝てよ。それでは改めていただきます。いただきます。おいしかったです。じゃあ氷食べていきます。おいしそう。さすが。おいしそう、おいしそう。うわ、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 うわ
もん一言おいしい。それしかないんか。いやお前ずるいよそれ。行きますとか言ってやんなきゃいけなくなっちゃうし。うわぁ俺これダメだ。うわお前すごいな。はい、ということで、まあ、1周目が終わって、終わりましたね、残り1周ですけども、はい、僕からするとですね、はい、どうでした？まあ、自分も含めですけど、うん、美味しそうに見えそうで見えないですね。なんだそれ。ちょっとでも反省点があるなぁ、やっぱ。いや、レモンどうだった、レモン。肝心なのは ASMR だから、うん、音させる、うん、みたいな、ちょっとやっぱまだまだなんか。俺はもう、音は頑張ったけど、うん、本当に冷たすぎて、ちょっと頭真っ白になってた。頭アイスエイジ。ヘラヘラすんなよ。あれですね、音は意識したけど、うん、本当に味が今まで食べたことないぐらい。すごかった。ゴーヤーは生ではないからね。うん、だからどんな感じなの？例えば、映画見に行くとするじゃないですか、映画館に。うんうん、ワンピースフィルムレッド、うん。席に座ったら、急に画面がぐわー引き寄せてきて、銀河の中にいるみたいな。二度と例え話するなよ。楽しそうだね。うん。楽しそうだね。そんぐらいの衝撃。じゃあ2巡目いきますか。うわぁすごい嫌だな。こういうのが来るんでしょ。だからこれ以上のものを僕は入れてしまったんです。まだ出てないってこと？出てないです。ただ嬉しいことに、うん、当たりが一つあって、うん、甘いクッキーがあります。あ、それも入ってる、うん、それも入ってます、うん、これ本当に頼む。いきますか、せーの、にゅん。え、あ、え、あ、クッキー当たった。え、マジかよ。おい、マジかよ。さあ、それ来た。終わった。うわ、これもやばいな。おい、持ち込み企画だって。これどう思います、ケンタ君？いや、普通になんかね、まあまあまあ、そんな普通のでも辛いもんでしょ。まあ、これを、うん、食べるの？これ生で。え、ソースをかけてお願いします。いわゆるベビースターラーメンみたいな感覚で僕は食べてほしいなと思って。わかりました。バリバリ。じゃあやりますか。え、クッキーかよ。なんか氷とクッキーってなんかいなくても、いなくても。お前辛辣すぎるだろ。じゃあやっていきましょう。やっていきましょう、はい、じゃあクッキーいただきます。アジアンフォレストスコーピオンさん、さん付け。開けます。おいしそう。よ、え、おいしそうですね。真っ黒でとてもかっこいいです。やめてよ。かっこいい。エネルギーが431キロカロリー。結構あるな。すごいな。タイのお土産にいいかもですね。タイのお土産にいいかも。日本ですよ、ここ。原産国がタイなので、ああ、タイに行かれる際はこちら、うん、現地のものもいただきたいですね。一番美味しいと言われてる手からいただきます。
一番まずいだろ。これは行けよ行く感じだったから、ね、行きます、うん、味がしっかりついてて黒豆の味がします。黒豆の味どういうこと。見てください、隠れてた尻尾が出てきました。でお前なんで黒着てくるんこんな。ちょっと柔らかくてまずいです。触んな。はい、ということで、はい、全部やりましたけども、はい、ケイタくんラッキーだったんですね。いやラッキーだった。でもまあサソリ食べたけどね最後。確かに、すっごいね、なんかビジュアル。いやいやいや、リョウタロウ過酷だったね。過酷でした。ゴーヤとサソリ、うん、まあでも僕的には2周目やったらやっぱ1周目よりできるようになってたなって。そのまずいを受け入れて、あなんか音出して、確かに頑張ってる ASMR をするって、うん、でもし今後こういうお仕事来た時に役立ちますよ。こういうお仕事来てほしくないよ。ゲテモノ ASMR の仕事やだろ。でも俺のあの麺あったじゃん、辛麺、うんうん、意外とあの食べ方そうよかったよね。あのかけて食べよかった、うん、美味しかった、ね、美味しくてもう完食しちゃいました。流行りそう、これ。そうこういう食い方もうあんのかな、うん、チキンラーメンとかさ、もうあれに味ついてるからそのまま食うけど、食ったりするよね。でもあのかけるのもなんかちょっといいよね、うん、楽しくて、うん、美味しかったです。やってみてください。食べ過ぎには注意かもしれない。サソリまあただ虫食べるお仕事とかもありますからね、うん、何でも仕事につなげんなよ。あんま嫌だよ。え、でも俺リョウタロウが頑張って食べてる姿を見たから食べれたよ。音良かったよ。あ、本当ですか、うん、よっしゃー。普通にすな。ハイタッチなんかを。でもなんか俺的には俺が持ち込んだ企画なんで、うん、食べさせてしまったっていうよりかは、うん、自分で食べれたっていう喜びは強いかもしれないです。はぁ、食べさせてしまったが強くあれよ。まあ僕たちも、はい、今後の仕事にね役立つように本当に頑張ってください。本当に頑張ってください。はい、皆さんお客さん。まあこういう風にね、決して美味しくないかもしれないものが目の前に現れた時に、うん、美味しいって表現する場面が絶対に来ると思うので、うん、あ、皆さんも皆さんも、うん、来るかな、うん、なんでそういう時にこれを今回僕たちはやったので、皆さんは ASMR として楽しんでいただければ幸いでございます。ずっと何言ってんだよお前。この動画中着地点が見えないんだよ。ずっとこうさ、まあなんか食べ物の企画、別にゲテモノだけではなくて、うん、もちろん本当に美味しいものは僕たち美味しそうに食べますので、うんうん、そういうお仕事もお待ちしております。というわけで今日の動画はここまで。チャンネル登録、グッドボタン、コメントもよろしくお願いします。せーの、バットボタンは押さないで。